自分の存在への感謝を言ったのはいつだったっけ？リシェプの皆さん、おはようございます。本日の紹介したいのは、感謝を極めるというのを大切さです。昔ながら僕は東京に住んでた時にはものすごく忙しくて、毎日忙しくて、もう息が止まるほど忙しくて、だいたい2時間、4時間しか寝ていないし、それは3年間でやってたんで。で、どうやってそれをね、なんか乗り越えたかというと、一番大事なことをずっと忘れてた。それは感謝ということですね。で、それを忘れたからこそ、自分がだんだんこう東京にいる当たり前なものになって、当たり前ももう好きというかね、こう前にも同じの情熱というか、もう東京にやったーってみたいなやつではなくて、なんかね、当たり前で、みんなで、ああ東京だなーって、ああまた満天の方だなーって普通に思ったんですけれども、その普通思うことには、これはかっこいいではなくて、あなたは感謝の気持ちをずっと忘れる。その感謝の気持ちずっと忘れたから、何が起こったかというと、最初は金がなくなった。あとは何がなくなったかというと、どうしてなくなったかというと、自分の学費は一気に上がったので。2番目は何が起こったかというと、自分は退学しなければならなかった。退学して、で、あとは何がしなければならなかったかというと、帰国です。帰国は一番嫌だったのに、帰国せざるを得なかったということですね。で、帰国したという時には、最初は結構頑張ったんですが、東京と同じく頑張ったですが、でもその頑張りはあまり価値はないとすごく気づいてたんですけれども、当初はちょっと途方に暮れたような状態だったんですけれども、一時期うつ病かつ自殺未遂になったんです。そして僕の対人恐怖症はすっごく僕をその自殺未遂までに追い込んだというのを言っても良いです。ではどうやって僕はそう思うかというと、ある人が僕をいろんなものを教えて、いろんな経験をさせて、それをもっと続いて、僕は同じ当初僕の使命にしたのは、同じこの700万人の対人恐怖症者を脱出させる、かつ金持ちになれさせるということ、自分は自分の使命にしたのそれです。どうしてかというと、もちろん対人恐怖症対策になったんですけれども、対人恐怖症に脱出させても金はない時には意味がないということですね。だから金は自分の人生の中で一部分に欠かせない部分だから、いい金の収入があるからこそ、我々はだんだんそこから対人恐怖症こそもだんだん脱出させるというのもあり得るですから、これはね、並行的にやらなければならないだと思いますので、もしよかったら、あなたは現在金と悩み、または、対人恐怖症が書いてる方でしたら、対人恐怖症だったらこっちの動画をご覧ください。もしあなたは現在そういう僕とみたいに、前にはあまりそういうね、相談に乗ってる人がいなかったりしますと、僕に相談はいかがでしょう。それはできるのはパチンと下の概要欄で僕のウェブサイトが貼ってあるんで、そこにも普通にスケジューリングができますので、自分のコールとぜひやってみてください。あるいは PM も結構です。そして僕はいろんなソーシャルメディアやってますので、TikTok、インスタ、Facebook、LinkedIn、あとは Twitter もやってますので、ぜひこれもフォローしてください。では、どうして我々はいつも感謝しなければならないかというと、昔のアインシュタインも結果、アインシュタインとも言ったんですけれども、感謝は我々の一部分ですけれども、本当にしなければならない。彼はそれをしてた。彼はシークレットをしてたから、何がしたかというと、彼は起きたから、最初の仕事をやるまでに、朝から100回ぐらいでずっと感謝言い続けた。このマントラみたいに、感謝感謝、これに感謝、これに感謝、命に感謝、これに感謝、これに感謝、これに感謝、感謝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 、ありがとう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 、それを毎回言い続けるからこそ、その人生にだんだん感謝という気持ちは自分の心の中で抱くからこそ、そういう感謝の気持ち抱くからこそ、我々は何が
になるかというと、自分の中の開花させるということですね。自分の気持ち、自分の実力を開花させる。感謝を持ってるからこそ、尊敬を持ってるからこそ、謙譲を持ってるからこそ、謙虚を持ってるからこそ、我々はその全ての基本は感謝。その感謝最初に持ってなければそういうものはならない。だからあなたは金欲しいなら今持ってるものに感謝しよう。しないとあなたは何ももらえない。ただケチだけでは何も手に入らない。感謝に言わないものは何も手に入らないということはぜひ覚えてください。若こりちの動画毎日アップロードしますので、もしよかったら明日の動画なんですけれども、ある方法をみんなに紹介したいと思います。どうやって我々はその生活中の貧困を負わせるということですね。みんなに協力し合って、これはみんなできますので、ぜひやってみてください。その動画見たいなら僕の登録チャンネルに登録と通信ボタンを押してください。そして友達にもシェアしてください。さらに僕はこちらのチャンネルを大体対人保障対策、対マン対策などいろいろな知識を重ねてあなたにこれをちゃんとね説明しますので、もしよかったらまたはね Facebook マーケティングもちょっと見せますので、他のマーケティングスタジジにも ちゃんと見せますので、もしよかったらこの間この2つ動画をご覧ください。では次の動画で会いましょう。